2000年代阪神年度別最多セーブ、2000年葛西実17セーブ、2001年成本俊秀20セーブ、2002年マーク・バルデス22セーブ、2003年ジェフ・ウィリアムス25セーブ、2004年ジェフ・ウィリアムス14セーブ、2005年久保田智之27セーブ、2006年藤川球児17セーブ、2007年藤川球児46セーブ、2008年藤川球児38セーブ、2009年藤川球児25セーブ、2010年藤川球児28セーブ、2011年藤川球児41セーブ、2012年藤川球児24セーブ、2013年福原忍14セーブ、2014年オスンファン39セーブ、2015年オスンファン41セーブ、2016年マルコスマテオ20セーブ、2017年ラファエルドイス37セーブ、2018年ラファエルドイス32セーブ、2019年ラファエルドイス19セーブ、2020年ロベルトスアレス25セーブ、2021年ロベルトスアレス42セーブ、